ん。あ、ちょっと待ってください。ちょっと忘れました。よいしょ。あ、平平さんいらっしゃいますか？あ、そっか、こんにちはか。なんか癖でね、こんばんはって言っちゃうんですけど、こんにちは。うん。こんにちは、こんにちは。うん。パルミラー、なんだっけ、パルミラーオーファネージっていうなんかね、孤児院をね、なんか探検するみたいな、ホラーゲーなんですけど、ただ、ちょっと日本語がね、ないんですけど、うん。なんかレビューによると、まあまあ大丈夫じゃないって書いてあったんで、やってきます。なんか主人公の、兄弟がね、なんか行方不明になって、それを探しに来たみたいな、そういう感じらしいです。なんとなくここだけね、なんとなく読んだんですけど、なんかその資料っていうかなんか情報的なのがこの個人の中にあるから探してきてね、みたいな。そんな感じらしいです。うん。というわけで、まあ、なんかね、操作はなんか特殊な、でも、ちょっとね、珍しくて、いわゆるなんかリーンっていうやつがあるんですよ、これ。珍しいです。うん。それぐらいかな。まあ、なんかね、手のアイコンが怖いんだよね。うん。いきます。お前お前ふざけんなよ、マジで。暗すぎる、ちょっと待って。カラス、お前、どうやって入ったんだよ。待って、ちょっと、軽くするか。軽すぎる。うん。大して変わんなかったっす。んいや、あれはもう、ずるいでしょ。結構ね、なんかびっくり系らしいんですけど。あんなんずるいじゃん。あんなんずるいじゃん。あ、服かけるやつ。いや、もうなんかこの暗いとこに行きたくない。いや、びっくりした。なんか乗れたんですけど。なんですかこれ。うん。うん。あ、二重窓になってるんですね、これ。なんか寒い地域なんですかね、これ。うん。読めない。読めない。一瞬なんか、あの、胸、胸丸出しなのかと思ったら肩だ。あ、あるある、ライター。メモが。うん。訪問者へ。チルドレンズホーム、パルミライゼ、ラットシーブリアントホームビアラ。うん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 まあ、なんとなく、まあ、なんか歓迎されてる感じかな。うん。うん。
開いてんじゃん。何これ。あと、ライターフュール。うん。うん。ああ、燃料か。ああ、やっぱそんな感じですよね、大体。もここ。もここ。もここ。なんかこれだけやったらなんか作りが結構チープですけど。まあまあまあ。まだね、まだ全然あるんでよ。うん。あ、そんなことまで書いてありますよ。全然、なんか知らない単語が多くて。これ今照らす必要あるかこれ。ライターもったいないのでは。閉まるでしょ、どうせ。どうせ閉まるんでしょ。わかってますから、消すか。あ、普通に出れた。あ、お疲れ様です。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 ダメですか。うん。うん。いやもう暗いんだよな。懐中電灯くらい持ってこいよ。本当に。クリアリンクリアリング大事なの。クリアリングしていこう。パルミラ。カン。なこれ。でもね、ライターのね、オイルがガンガン減ってっからな。なんかもらった。火つけれる。あ、一旦消すか。暗っ。ちょっと待って。ライターの明かりめちゃくちゃ強かったの。珍しいですね、ホラゲーにしては。アルバム、It was drawn by some kids. 子供が描いた絵です。なんだろう、これ。なんとなくわかった。子供、兄弟が、離れ離れになったのかな。なんか育てきれなくて、右の子はなんか施設の方に行っちゃったみたいな。そういうあれかな多分。そう、なんか、でもなんかオイルあるけど、あれらしいですよ、割と、割と手に入るらしいんで。そんなきつくないみたいな。じゃないの。もう開けとこうぜ、もうここまで来たら。Unlock the door, you need to have proper key. なるほど。鍵開けれるよって。もう暗いんですよ。暗いんですよね。暗いんだよな。やつなんか説明に特に書いてなかったけど、なんかしゃがめます、一応。クリアリングしていけ。おいじゃあここ鍵開かないんですか。来ましたわ。これですわ。もうすぐそういうことする。スイミングプール、プールあるじゃん。足、入れないの。水泳昔やってたんですよね。開いた鍵。ちょっとこういうとこなんか登っちゃうのなんか面白いんですけど。やばい、いつものやつですね。これ、なんか、来た無敵のやつ。無敵かどうか知らんけど。つまりそういうことですよね。
まあ、つまりそういうことなんだな。まあ、来ると。いやー、ちょっと、開かない。最近ホラゲーやってなかったんでね。まあ、ちょっと、正直ちょっと怖いからね、ちょっと昼間にやろうっていうの。ちょっと甘えた気持ちを、あれしてますけど。あ、来るんかい。あ、ちょっと待って。積んだ。ちょっと待って。暗すぎへんちょっと待ってよ。ここ開かない。ここ開く。開かない。閉めよ。ろうそくの明かり。チャッチすぎへん。ここロッカーね、多分。あ、これ、開けるやつ。くらい。あ、このゲームめっちゃ優しいですよ。ロッカー入るときに、自動でライター消して、出るときに勝手につけてくれる。めっちゃ丁寧な作りが。助かるわ。助かります。うん。でも消してもいいかな。それでも結構予備あるじゃん。ちなみに自動で補充されるのかなこれ。結構予備ありますね。なんかこんだけ、こんだけビビり散らかしてライターつけっぱだったらちょっとね、危ないかなと思ったんです。わーはそんな倒れ方するもう、私の心臓が持たねえじゃん。もうバックなんですけど。なんか顔ないあれ。なんか顔あるんですけど。怖い。ごめん、拾えない。なんか来た。ソリューション。I use go to say your stuff. グッドエクザンポ。子供の良き、あれなんていうんですか、例えっていうか、なんていうんですか、あれ。お手本か。良きお手本になりましょう、みたいな話かな。多分。まあまあ。任せてくださいよ。察しポイント高いんですから、私。この察しポイントね。なんかよく見ない。任せてくださいよ。もういいっすかもういいっすかいやー、ありがとうございます。賢い。これがね、察し力。てか、これ別に、ろうそくつけんくてもよくない？ライター全然足りるぞ、これ。
もういる。あ、なんかあった。うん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 。どういうあれなんだろう。この赤いやつは何ですか？ネクタイですかねこれ。これ。なんかネクタイっぽいですよね。チェンジで。ああ、これの関連施設か。うん。うーん。んあ、これ手動手動らしいっすわ、これ。ちょっと待ってちょっと待って半分しかない切りたい、これ。なんか乗れたんすけど。やばいちょっと待って。意外と余裕ないかもしれない。クリアリングしていけこっち何でしたっけ？こっちプールだっけ？あ、違うわ。開かない。こっちがプールでしたっけ？こっちがプールだっけ？こっちプールか。うん。まあ、ここに行けと。暗っ急に暗い。えなんか、血の跡が。なんかね、この廊下の踊り場が、妙に広くて、なんていうんですか。あの、隅までね、照らしきれないのがすごい嫌なんですけど。暗すぎへん。開くこれ。開かない。んこれね、開いてる間来るもしかして。大丈夫うん。アーカイブ機アーカイブって図書室的な感じかな多分。うん。うん。これなんかライターで手焼いてないどういうことどういうことこれえあれなんですかね不死家庭的な感じだったんですかね不死って不老不死の不死じゃなくて、お父さんと娘さんの不死ですけど。かないもんね。もう、暗い暗いんです。なんとなく、大丈夫うん。うん。あ、アーカイブってこれか。なるほどね。あ、倉庫的な感じね。なるほどな。狭狭狭すぎませんこれ。なにこれ嫌だもうこういうの嫌だ嫌なんです細い道
ん。うん。んなんだろう。よくわかんない。あ、てかあれですね、これ。オイル半分だったら別に足しといてもいいんだな、これ。でもこれおかしいですよね、これ。どう見てもなんか1本分以上あるけど。まあまあ。うん。お、ラッキー。ラッキー。ラッキー。うん。これは何？あ、それそこか。これ戻れないの？一回入ったら戻れないの？一回入ったら、通る間ダメなのか。これ絶対こっちから追いかけてくるでしょ、これ。うん。絶対この先出ますよ、これ。出ない？いや、出ないなら出ないでね。構わないんですけど。主人公手長いね。あ、いやなんか、出るどころかも行き止まりだった。ああ。でも結構怖くない？そばちょっと。うん。I had a shoot. I had to shoot. 撃った？ The principal and some boy locked themselves in the basement. うん。地下室、プリンシパルさ、プリンシパルって何でしたっけ？あ、とりあえずなんか地下室に閉じ込めたと。There's no mention of this boy's report. Info in the report. So he returned some papers from... あSo maybe they took them downstairs. They're the first of... トランスファーって何でしたっけ？もう何でしたっけしか言ってないけど、英語力っていうか単語はね、もう知らないとわかんないからね。うん。うん。うん。とりあえずなんかね、えそれでもなんか不穏なことがあったと。そういう話ですね。ロッカーどっちだっけ？左だっけ？左だった気がする。うん。あ、大丈夫っすか？あ、大丈夫っすか？うん。うん。そう、多分そういう、あ、プリンシパルって校長ですか？あれなんかちょっと、コメジェネが、コメジェネね、時々エラーするんですよね。うん。なるほど。英語よく読めますね。すごい。うん。ダウンステアって書いて、ステアでいいんだっけ？あれ読み方。あれ階段ですよね。階段降りてうんぬんかんぬんみたいな。うん。うん。どこでし、あ、ここか。ここか。
んよ。あ、てかもう補充しよう。半分切ったらもう、補充していいっす。うん。あ、開いとるー。なるほどな。あ、このよくあるこの結婚たどってけみたいですね。すいません。あーもう、すぐそういうことする。でもなんか来たら上の階のね、ロッカーに逃げ込む算段をしてたのに。あそこのロッカー、あ、ここもロッカーあるじゃん。あ、なんか自動セーブ入って。うん。いやー、徹底してきますね。まあね、相手のね、やっぱ退路を塞ぐのはね、常套手段ですから、やっぱりね。戦術力。あとなんか、さっきまで、基本的にろうそくに火がついてる。消せるのこれ。消せるじゃん。消す意味ある。なんかあるんですかね。ろうそくの火がね、全部消えてたんですけど、ここ全部ついてるんですよね。まあ、つまり誰かがいるかもしれないね、みたいな。いや、勘弁していただきたい。勘弁していただきたい。この長い廊、まあ、でも長い廊下まだあれか。無言です。うん。うん。レスキューオイルックビハインドザコーナー。ライター、早い早い早くてもね。まあ、リーンの話かな。ちらあちらうんうん。あースニークってことなんか結構道分かれてるっぽいから、スニークしろってことですかね。じゃあ先にこっちの方で探索するか。あそこはまあ、なんかまだですね、多分。うん。それはちょっとね。ホッツホッツホッツそんなことありますそんなことありますかうん。そんなことありますうん。うん。なんかゴッドベースメント始まったやんとかなんか言おうとしたら、いや、結構ね、なんか見た目凝ってますよね。ボリュームはね、そんなないらしいんですけど。若干角が見えないのが嫌だ、これ。そう。うん。うん。うん。何スーパーサイヤ人になったスーパーサイヤ人になってるじゃん。シュインシュインしてるじゃないですか。うん。うん。やべえ、オイルがなくなってきた。ここら辺とか開けてなくないこれ段ボールか。いきますかこっち。あ、で、これなんか貼ってある。うん。リキャップオブザデイ。バンドボイス。What's going on here and who is this be? うん。うん。二つの小死体ってこと
テレブルサイト B。うん。Welcome for girl who days what for now I left for. うん。うん。うん。じゃあ、ウォッチケアフリーオーバーに、新しく来る人をよく監視しなければいけない。リーズ、バスタード、バット、待って。閉じたよ。これ、開いてる間時間止まらないやつだ。うん。ちらうん。ここ行っちゃダメかなこれ。なるほどね。そう行くと。まずは、手前の通路をこう行くと。とりあえず観察してみましょうか。ここだったらね、ライター使わなくても明るいんで。うん。うん。うん。来ないんですけど。来ないんですけど。うん。うん。結構広いんですかね。もうちらんところくガン見してますけど。結構広いのかなこれ。うん。まあ、ここでやっぱね、どういうルートで来るか、やっぱちゃんとね、見とかないと。全然帰ってこないあいつ。そんな広いのこの先。それはちょっと難しいかもしれないですね。急に難しくなるな、これ。うん。うん。来ないんですけど。そんな来ないことありますこれ。行ってみるか、じゃあ。うん。うん。なんかやたらと、なんかドラム缶とかなんか、これなんすかねこれ。これなんだろう。いっぱいあるな。やっと燃料だ。うん。これ何ですかねここにろうそく乗せるの器用すぎませんまあ、それぐらいかな、でも。この辺別に触れないし。ドアあった。私あっちから来ましたもんね。こちらこちら。うん。ライターなくなりました。これ入ったままできるこれ。怖っ。危な外でやんなくてよかった。うん。ここインベントリ開けないんだ。なるほどね。うん。ここでね、やっぱね、バトロワゲーのね、経験がね、生きてきますよね。もう一個やっとくか、これ。半分でしょ、これ。こ
オッケーオッケー。うん。これどこに行きたいの？あ、ここか。ロッカーあるね、ちゃんと。うん。うん。なんか漢字の田んぼの田みたいななんか形になってるっぽいですよね、この辺。あ、とか普通にこれ辿っていけばいいのか。この血の跡。なるほどな。だけどなんかもうちょっとなんかないのかな。あ、これか。うん。これ入って大丈夫なやつ？なんかやばくないこれ？えこれここ行って大丈夫なやつですかこれ？目が痛い目が痛い。あなんかの記憶的な感じ？えこの奥が見えない。奥見えないんですけど。うん。あ、なんもなかった。隣の部屋かなんか。とりあえずちょっとこれ持っといて。持ってこうよ、これ。持ってこう、これ。強いよ、多分。あうん。ちょっと待って、これ。怖いわ、これ。結構怖くないですか、このゲーム。結構怖いぞ、なんか。いや、値段、結構安いんですよ、これ。そんな高くなかったから、まあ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 、そんなんかなと思ったけど、割と本気でやりに来たよな、これ。うん。いいですかもう、出てもいい？うん。これ持ってきません？これ持ってきません？どうよ？お墓じゃん。これ、どういう状況これ。上の階から聞こえてんのあれ。これ話進むやつじゃん。なるほどね。理解した。
プラプラで草。うん。うん。最後のやつで置く前にちょっと探索しよう。主人公、何を思ってこれ、並べようと思ったんですかね。触るのも嫌だと思うんですけど。あ、なんか嫌な予感がする。姿ぐらい見ればよかった。うん。うん。ちょっとね、回避センスが高すぎるのもあれですね、ちょっと。ちょっとね。なんだったのあれ。私見てすらないんだよな。見てないんですよ、ちょっと。ぶつけるね。ちょっとセンスがありすぎて、ちょっと、あれだった逆に。うん。どんなんだったかちょっと見たいな、せっかくだから。ちょっと、ちょっと、あれですね。ちょっと誘導すぎたな。反応が良すぎて、ちょっと、逆にありな感じになっちゃいますね。なんも書いてない。If you want to go inside number 1994。うん。1994。ちょっとなんか一応話読むか。書いてあった。The first subject arrived だって、この年に、最初の、そのなんかが、まだあそこ巡回してんのかなあれ、多分。うん。そういう感じかな。もう一気に行った方がよくない？こちら合ってたっけ？合ってるね。ちょっと、これエイムいるの？ちょっと待って。星って可愛いですね、また。1994。はい。とりあえずロッカー。とりあえずロッカー。まあ、格ゲーもね、格ゲーとかもやっぱりとりあえず様子見で、このね、防衛手段を取ることはね、大事ですから。大事ですから、この、チラチラするの怖いからやめてほしい。やめてほしいんですけど、やめてほしいんですけど、うん。地図じゃん。めっちゃ広くねこれ。めちゃくちゃ広くないですかこれ。うん。こんな広かったこのゲーム。あれですよね、でも今マウスカーソル出ないからあれだけど、マップの下のところ、うん。マップの下のところがあれですよね。うん。正面玄関で、ここは多分地下室ですよね。だから、なんていうんですか、このマップに載ってないなんか、変に回ってきちゃったから。マップで、この左上っていうか、左上寄りの、階段から降りたら、ここに来ましたよっていう話ですね、多分。オファー。全然拾う。
なんかロッカーはないですか、ロッカー。あと、ここにあるのか。じゃあ、ここで読もう。ここで読みましょう、話を。うん。2S ココレンコ。Please accept my condolence over the... むずいないきなり単語がわかんねえ。うん。うん。うん。冬の、冬の言わしくれ。なんか秘密について、まあ、なんか気をつけた方がいいよって話。オーバートセーション。うん。かな多分。リガリガーズ、リガーズ B。リガーズあれでしたっけうん。よろしくお願いいたしますみたいな感じです。私、この間、フェイスリーグのね、公式の人に、なんかいろいろ聞いたときに、なんかリガーズなんとかって帰ってきたから、帰ってきてなんかね、ググったらね、なんかよく日本人が手紙の後ろにつけるよくある、なんていうんですか、よろしくお願いいたしますみたいな文章だったんだよね。あ、そうやって書くんだみたいな。まあ、そんだけなんですけど。うん。めっちゃあるめっちゃあるありがてえめっちゃあるめっちゃあるけど、ここ目痛くなりますね、ちょっと。困る、それは困る。で、めちゃくちゃあるうん。うん。これ、ここだけ鍵どこのやつこれ。鍵どこのやつこれ。うん。イースタンコリダー。東の回廊の、あれマップ取る、マップ。マップ、これかなうーん。うん。あ、じゃあ階段上がってすぐ左のとこか。なるほどね。うん。うん。来ないの上がるとき絶対来るやつじゃないのずるい。もう、それは、てか下なんですけど。上がれないじゃん。上がれないんですけど。私上から降りてきたのに。下になんか、あれ降りさせられてるんですけど。なんか手すりだけめっちゃ綺麗ですね、でもこれ。あとなんかでも、この血の色が、なんかまだ綺麗なのって、これなんか意味があるので、もしかして。血の色が、バッツバッツ綺麗じゃなくなった。綺麗じゃなくなった人の目が痛い。なんすかこれリロードは大事。リロードしとかないとね、やっぱね。うん。いや、もう暗いんよな。これいつまで降りればいいんですかでも逆に登らなきゃいけないパターン。なるほどな。なるほどな。理解した。理解したけど、これ、暗い中降りんのめっちゃ怖い。やだ。暗い。怖い。ちょっと待って、暗
叫んだよね。どういうこと？今いなかったじゃん。不意打ちすぎるでしょ。なんすか今の。これどっから？はは不意打ちすぎるやろ。うん。せめてさ、走ってきて、なんか、タッタッタッタっていう音がしてから、あれしてよ。それはずるいって。そんなんもう、だってもうなんもないじゃん。なんもないじゃん。ずるい。あー、あなんかいる。うん。お疲れ様です。お疲れ様です。ダメですか？これ女子トイレしかなくないっていうか。女子トイレしかないんですけど。うん。でもなんか小さいビルとかだとそういうのありますよね。ここどう見ても小さいビルじゃないけど。なんかその、一階ごとに、なこれ、鍵がいると。いや、鍵じゃない。他の道を探してください。なるほどな。これまっすぐ行くしかないとか、もう、バカじゃない？来ないの？襲っては来ないの？はもう、バカ。うん、うん。いやもう、切れちまったよ。いや、もう切れますよ。男子トイレ女子トイレからこの、男子トイレの距離、遠すぎません？うん。まだいんの？うん。うん。あうん。こっち見に来るんだ。多分。うん。んんあれもう通り過ぎた。あれ目の前今通れなかったですね、でも。なんか近くまでは来てたっぽいけど。うん。うん。いやなんかもうさっきのなんか顔面ドアップの後に、このまた連続でビビらせに来るのおかしくないですか？もうちょっとこうバランスを考えてほしい。バランスを考えてほしいんですよ。うん。だから一個でなんかこう、大きいのがあった後は、ちょっとね、落ち着かせてほしい。なんかこれ。mutual responsibility? Say down them, うん、into jails. 彼らを、ジェイラーズって何？囚人？わからん。ジェイルは牢屋ですよね。牢屋に戻したみたいな。うん。うん。
うーん。うん。テーブルを、なんかよくわかる。もう思考力がね、思考力が持ってかれてる。うん。うん。うん。もし、どっちから来ましたっけ？ロッカーここにあるから、こっから来たのかな多分。え ?What? なんかファービーみたいな目してますね。なでなでして、なでなでして。うん。こんな声じゃなかったっけ？うん。なんか、昔あっためっちゃドヤ顔してる。なんかファービーをなんか、めっちゃ撫でてたら、なんかそこにあるの。よく落ちなかったそれ。うん。ファービーをね、めっちゃ撫でてたら、なんかだんだん気持ち悪くなってきて、投げた、なんだっけ、なんか叩いて、ね、なんか吹っ飛ばしたみたいなコピペがあるんですけど、あれめっちゃ好きなんですよね。わかる人いますかね？うん。なんか、うん。なんか殴ったらなんかモルサーって言ってなんか飛んでくみたいなやつ。あ、そうそうそう、それです。あ、どこだっけ？危ない。そうそう、それです。ファービーの話してたら、完全に油断してました、今。モルサー。うん。うん。これいるの？この部屋にいるんじゃないの？なんか映んないですよね、でも。うん。でもなんか多分このノイズの加減で、もうね、距離がわかるんだと思うんですけど、いないですよね、これでも。結構激しくなってるけど。あ、いなくなっちゃった。なんだろう、なんか近くに、例えばなんか扉の向こうとかにいるとか、そういうお話なんですかね。こっちもなんもないんだっけ？うん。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 特にこれといって、あった。どれぐらいかなでも。なんかある。何これ？なんか人形ある。うん。なんだっけ？そう、こっちから来たけど、開かないから、こっちか。うん。うん、なるほど。トイレとシャワールームが一緒になってるんですね。きちゃねー。ホラゲーあるある。水場が汚い。うん。うん。うん。止めれないのこれ。止めれないの？なんか拾った。ちょっとロッカーの前で見よう。インベントリ開いててもね、遠慮がかかるからね。うん。うん。もうよくわからん。なんか顔がとりあえずなんかドアップになってる感じ。これなんかやばいことしてるじゃん。虐待的なやつ？うん。うん。
たなと思って。え、これ落ちたら赤いやつ？うん。うん。え、待って待って待って、ちょっと。うん。え、てか、ろうそくとか全部消えてるんですけど。ちょっと私、いらんことしたもしかして。あ、足音がする。もういい？もういいかい？もういいよ。はい。うん。あ、この辺もう一回取り直し一応いらんことしたの？いらんことしたの？これどっから押すか？いらんことしたの？うん。いや、そもそもですよ。そもそも入れるなんて思うんじゃん。そもそも入れるなんて思わないじゃないですか。うん。やっぱ取り直しになってる。取り直しになってる。うん。ここになんかあったよね。あったあった。うん。一応ここフラグ立つかもしんないから。こうやって、うん。で、これ取って、で、こうか。うん。うん。もう、あー、あー。めちゃくちゃ器用な割れ方してますね、これ。あ、これ、破片の形同じだ、これ。これと、これ、破片の形同じですよ。なんか意味あんのかな、これ。なさそうですけど。うん。うん。あれこんなとこありましたっけ？あれ私がさっき、いたとこじゃないの？さっきは確かこれのすぐここにね、ドアがあったから、ここはさっきのとこじゃないんだ。めちゃくちゃオイルあるよ。優しいですね。そこだけは優しいんだ。まあ、そういうとこでね、なんかね、無駄にシビアにしちゃうとなんか、まあ、ホラーゲー的にもなんか、あれなんですけど、めっちゃあるやん。うん。うん。オイル、今11個あります。そんなにいっぱいいる？そんなにいっぱいいりますか？うん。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 お、近い！なんか近いけど、いた！なんかあんまりこう目の前にね、来なかったから今まで。
ここは離縁できないんですね。なるほどな。まだいるんですけど。うん。うん。急にどっか行った。あれかワープする系もしかして。ワープする系なんだ。そういうタイプのやつ。開かない。なんかちょっと構造がいまいち理解できてないんだ、私これ。バルブ来たホラゲーあるあるホラゲーあるあるプールのハルピングうん。わかった。血抜くのか。血ってるからなって。まあ、血なのか。血なの血血まあいいや。あ、ちょっと、いらのちょっと、うん。フランクと、あとヒューズうん。意外とでも他に拾えるもんがないね。絵とか資料とかもないのかな。うん。で、問題は、これどこで使うかっていうところなんですけど。あ、そうだ。マップありましたね、マップ。マップなんかヒントにならんかな。ここ今あれですよね。この、ちょっとね、マウスでさせないんであれですけど、真ん中の鍵マークの、下の部屋かな多分今いるのが。うん。いや、違うの。その隣か。その鍵マークの下の細い部屋の一個隣のちょっと広めの部屋。今ここにいて、で、そこから出たら、でっかいプールがある。なので、じゃあ、ありますね。なんかバルブっぽいマークが3箇所ある。全部回せと。なるほどな。補充しときましょう。うん。うん。リワワーリトルシークレット。ナターシャドントタオクアバ。ちょっと待って。テキスト読んでるときちょっと止まってほしいんですけど。うん。うん。うん。まあ、巡回してるんでしょうね、多分。うん。うん。うん。読ませてくれない。いや、もうせめて、あれか、こんなの暗くて読めないとかそういう話なのかな。うん。まあ一応ね、こう息を潜めて、隠れてる体だから。もう近い。これプールの、あそこ見回ってるのかな多分。そういう感じなんでしょうね。うん。うん。うん。読みたい。なんとなくでいいから読みたい。うん。This case in the pool anymore. Nothing happened. There was no guard at all. Instant ask the same. That it. You don't want children to end up
to the streets to you? うん。うん。ああ、溺れたのを隠蔽したみたいな話かな、多分。ここがバルブ部屋。で、マップ見よう、マップ。マップ見ましょう。うん。あー、なるほどね。あ、もう、いけた？ん？あ、これ取れないの？マジ？マジ？こっち逆から、あ、開通しないんだ。もう、外行こう。外行こうよ。あ、バルブついてるわ。なるほどね。あ、普通に1個かな、あと2個ぐらいか。うん。取ればいいと。うん。うん。What can you find on the bottom of the pool? うん。That's unusual. あ、プールの底でなんか見つけれるみたいな話。うん。どっちでしたっけ？一旦ここ閉めて。うん。左。右側かな？こっちから見て。こっちから見て右側の扉が、あれですね。最後のバルブ。よっしゃ、行くぜー！行くぞー！大丈夫？めっちゃ個室なの嫌なんですけど。はい。水引くのめっちゃ早い。お、なんか拾った。なんか開いた。うん。インファーマリーってなんだっけ？うん。それちょっとロッカー入りたい。ロッカー入りたいんですけど。開かないじゃん。これ何これ？おもちゃの表面はなんか濡れてる。うん。開かないですけど。あ、賢っ。賢っ。うん。てかさっきセーブ入ったわー！許さねえよ、お前。マイケル、マイケルみたいな顔しやがって、お前。もう、ひどいよ。そんな、なんですか？両方開くんかい。ちょっと待って。うん。この、なんか、塗りつぶされてるところがあれね。なんか
通れないところね。なるほどね。うん。いや、私はこの、あれか、緑の人形の、緑の人形の部屋の左上の角に向かい。なるほどね。いや、本当によくできてる。よくできてる。腹立たしいほどによくできてる。どうしよっかな。1時間半くらいやったら終わりましょうかね。なんかね、2時間、ボリューム、おー、やばい、すごい部屋来た。うん。なんすか、このミミックみたいなの。あ、ライター切れちゃった。うん。なんすか、この部屋。えあ、じゃあしゃーす。なんかいきなり噛みついてきたりしない？大丈夫この子。この部屋何の意味があるのこれ。近づきたくねー、これ。めっちゃ近づきたくないんですけど、これ。なんかトゲトゲになってないこれ。なんかいっぱい刺さってる。あ、触れる。アイアンメイデン的なね。あれね。なるほど。これどっから？あ、これは取ったとこから。結構戻されるな、これ。結構戻されますね、これ。困るんですけど。ちょっと待って。またあれ見なきゃいけないじゃん、私。いや、2回見たわけあれ。結構ビビるんですよ、あれ。ちょっと待って。またあれ見せられるの嫌なんですけど。わかってるけどさ、4分の1倍速くらいで来てくれないですか？これさ、もう嫌だよ。分かってたら嫌だ。ビビるわ、こんなもん。もうちょっとゆっくり来てほしいな。でもこっちってなんかありましたっけ？別になんもなかったよね、なんか。完全になんか外れでしたよね。これ開いてる？なんか開いてます。アイアンメイデンじゃん。うん。さすがに何回も通れなくていいようにしてるってこと？うん。うん。結構なんか作りも割と丁寧ですよね、これ。なんかそのゲームとしての作りも割とちゃんとできてる。なんて書いてあるの？ノーモー、ノーモーホー。てかマップなんか常にどっかに出してほしいな、これ。うん。No one will leave until everyone's homework is on this table. 宿題が終わるまで返しませんってこと？うん。コンプリッシュ。単語が難しいんだよな。うん。Do not fool yourself. All
us. All of them have seen. だんだん読むのが辛くなってきた。英語、長いしね、わかんないし、なんとなくわかったけど、多分ここに提出しろってことでしょ。なんかシュールないですね。なんとなくわかったけど。この机、椅子と一体型になってるんだね。海外だとこういう机あるんですね。掃除するとき動かすのめんどくさそうですね。大丈夫なんですか？何言われてん？If you can't ever complete this, なんかわかんないけど、You are worse than, garbage like this one. お前はゴミより悪い。ゴミより悪い。Like this one. 100 time and be better. 私はゴミですって100回書けって言われたってこと？なかなかえげつねえな、それ。なんかそう、あれなんですね、この虐待なんか実際にあったね、虐待をなんかテーマにしてるらしいんですよ、このゲーム。だからその辺があるんですかね。なんこれ？ I am trash. I am trash. で、やっぱ、教育現場って結構ね、闇が深いイメージありますから。なんとなくわかった。全部置くんでしょ、これ。これ何かわかんないけど。これ何なんですかね？石？これ。石か。なんで石置くんだろう。なんですか？なんか石ぶつけられたんですけど。なんか石ぶつけられたから、早すぎて見えないレベルの勢いで石飛んできたけど、意外とダメージの蓄積とかは別にないらしい。You are garbage. お前はゴミだ。なるほどな。なるほど。主人公が、その時いじめられてた子供のあれを追体験してると。なるほどね。なるほどね。にしてもあの石結構でかかったですけど。レイヤーズ・オブ・フィア始まった。レイヤーズ・オブ・フィア始まった。なんかこういう、って言いたくなるよ、もう。なんかね、顔出てくるなら出てくるでいいけど、なんかね、予兆が欲しい。予兆が欲しい。何これ？どうなってんのこれ。なんか吊り下げられてんじゃん。
いや、結構えぐいんですよ、これ。まあ、一応なんかね、なんかバリバリしたりするから、まだいいけど、まだいいけど、まだいいけど許さねえから。まだいいけど許さんぞ。うん。ちなみにこの引き出しの中とか私、ちょっと探索してないけど大丈夫かな。うん。うん。うん。なんか急になんか、鍵閉まった？やめてくださいよ、いつものやつ。なんかロープあるんですけど。これ話進むやつだな、触ったら。わかってますから。先に探索させて。うん。あ、触れと。うん。ちょっと、絶妙なタイミングでライター切れた。いや、なんか、演出で暗くなったのかなと思ったら、ライターのオイルちょうど切れた。天才ではいかない。あってよく。うん。うん。ちょっと待ってね。ここも多分引き出しあるしかなかった。これ触らなきゃダメ？触らなきゃダメらしい。うん。この人形を集めていく感じなのかな、多分。どこだっけ、今。この黄色いエリアですよね、今。多分。で、どこに出るんだ、これ。ここどこだろう。遅い道で、えー、っと、あ、ここかな、この緑の人形の部屋の左の廊下がここですね、多分。なるほどな。なるほどな。こっちは結局なんもないのこれ。こっちは結局なんもないのか。マップどっか行ったマップどっか行ったあったあった。まっすぐ行って、これ戻れんのかなでもこれ。戻るしかないのか。てかそろそろ、ちょうど1時間半ですね。なんか。人形も回収できたし。今日はこの辺で、また続き今度やります。うん。うん。よし、じゃあありがとうございました。お疲れ様でーす。お疲れ様でーす。うん。はい。お疲れ様でーす。お疲れ様です。ありがとうございました。結構怖かった。このゲーム意外と安いんですけど、割と怖いな。お疲れ様です。